は、は、は、平均捜査で何発かは稼げた。だけど全然足りない。基礎的なところでそこまで差があるとは思えないのに。まさか悪事件か？あいつ、ずっと気になっていたんだ。ずっとダモンが出ているんだ。ぬるいな、俺の悪事件は目の前のあいつみたいな正義面する奴らにうってつけだからな。俺の悪事件は二つ、真実改変、正義者破壊。今使ってるのは正義者破壊のみ。効果は自分とは対象の正義を持つ者の状態を壊す。今あいつは自分でも気づかないレベルで調子が悪い。能力の効果も普段より弱く、オーラも普段より明らかにうまく使えないってところか。俺が一切本気を出さずにあいつのオーラや攻撃、守備の程度を誤認するレベルで調整している。そして今のあいつは壊れているからその判断力も落ちている。そうだな、最初に戦った時の 60% くらいパフォーマンスが落ちてる感じだな、感覚的に。負けない、世界三強の私が負けたら他の子たちのメンツが保てないじゃない。くたばれ。哀れだな、自分の正義を貫いてきた奴を何度も葬ってきたけどよ、お前が一番哀れだぜ。黙れ、悪神教が正義を語るな。それだ、地球防衛軍と悪神教、何が違う？お前らはお前らの正義を、俺たちには俺たちの正義があって動いているだけだ。そこに何の違いがある？どこに差別する要素がある？お前はたまたま地球防衛軍の正義が気に入ったからそこに所属しているだけだ。悪神教の正義がお前にとって必要ならお前は迷わずに悪神教に入っていたはずだ。違うか？どうやってそそのかしてきたんだろう、多くの人を。悪い結果だけ見てやっといい話すのは簡単だな。お前らだって犠牲者を出してきてんだろう。どの面で言ってんだ。そんなこと言ってもだ。私たちはお前たちの勝手な思想によって殲滅された。理不尽な不幸を与えられた。それを正義なんて死んでも言わせるか。私の正義は理不尽な不幸をなくすことだ。それだけは絶対に変えない。なに、この空から溢れんばかりの力は。お前とは一生価値観が合わねえな。なんだ、かなりでかい力だな。あれは、へぇ、懐かしい技。まさか一人であの技を発動させるなんてね。最後にとんでもない子が残ってたな。お願いします、効果さんを助けて。おいおいおい、まさかあれ全部俺のところに来る気かよ。あ、バカでかい攻撃のくせに数も多い。その上範囲も広い。少しでも遅れたらおだぶつだぞ。久しぶりに見た、星よりの天の絵が使う技、聖天支配。私たちが使う聖天と星よりにだけ与えられた聖天。聖天は陽、つまり太陽の光をモチーフにした能力。聖天は陰、つまり夜空の星の光をモチーフにした能力。陰陽の二柱、それが天の絵だったんだ。きっと奏さんの力が開花したんだ。この奇跡、ここまでお膳立てされて負けるわけにはいかないでしょう。天の絵効果。相手は今天の塔の光線に気を取られている。隙だらけ。私があいつを殺すにはここしかないんだ。覚悟を決めろ、ここがチャンスなんだ。みんな、お願い、どうか私に力を貸して、私に目の前の敵を倒すだけの土俵と運を。そして、最後の天の絵を守る力を。私の全てをかけて、いざ参る。はぁー、下がれ悪神教。俺らの裏が面倒くせえな。まずいな、これがお前らの正義か。あぁ、ないな、どうしてこうも王道を走り上がるかな。シナリオはもう、あった。流星の雨は止んだな、怒涛の攻撃とともに。な。今どんな気持ちだ、自分の正義が届かなかった屈辱はどうだ。多くの奇跡を呼び寄せ、チャンスをも呼び寄せ、そして勝利を呼び寄せた。だが最後はつかめなかった、それがお前の正義なんだ。悪試験打開を期待したか、打点解放まで視野に入れたか、残念だったな。お前の正義はそれを出す価値すらねえよ。ダメだった、途中までうまくいってたのに。なんで勝てなかったの。私の正義は正しかったはず、私の努力は正しかったはず、何も間違えてなんていなかったのに。なんで、私は天の絵を潰した悪神教が報い、理不尽に不幸を与える悪が報い。それがなんで、終わったのね。一時はさすがのあなたも危ういかと思って見に来たのだけど。誰だ、シルロって、とどめはやめなさい。私はこの子と話がしたい。好きにしろよ、俺は帰る。世界三強が聞いて呆れるぜ。
その割には握手券は全部使ったんだな。随分気前がいいじゃない。ふん、それまでだ。所詮正義なんてものはそんなものだ。脆い。正義。軽い言葉だね。おう？クラスだと。はぁ、まさかここに来るなんて思いもしなかった。それに、聖天支配、まで、ひどく懐かしい気持ちにさせられる。顔を見せろ。お前の顔を覚えて。次はあの男と一緒に。威勢がいいわね、今から死ぬのに。いや、死んでほしくはないかな。あなたは、何を？あなたの母親だもの、娘の死に行く姿はあまり見届けたくはないわね。嘘だ。なんで？死んだんじゃ。だって、天の栄一族の集団殺害の第一被害者は、あなただったはず。そうね、そうなってるわね。でも疑問に思わなかった。なんで根血のあなたが生きて、天の栄の血筋すらも入っていないよそ者の私が第一に殺されたのか。そんな、そんなこと言わないで。そんなこと言われたら私、なんで悪心境なの、なんで王なんてクラスにいるの、なんで、私たちの前から、私が天の栄集団殺人の首謀者だから。動機はそうね、あなたね、ここの連中、根血やよそ者ってだけで私たちを村八分にしたどころか、私の愛しの旦那まで地位を落とさせた。私が悪神教に入ったのはその時、私たちの家庭を不幸に陥れた井の中の蛙どもを全員皆殺しにした。それも全てあなたのためだったわ、ほうか。これが真実か。なら私が、私の存在が一族のみんなを、殺したのか。それじゃあ今まで私が憎んでいたのは何だったんだ。一番憎むべき相手は私じゃないか。ほうか、もう防衛軍なんてやめなさい。あなたには向いてないのよ。だからシルロッテになんかに歯が立たない始末だった。私はあなたを殺すことはできない。なぜなら私の世界にたった一人の本当の娘だから。だけど、私が見ないうちにあまりにも間違った道を進みすぎたわね。だからもう一度私の悪手剣でやり直させてあげる。悪手剣？剣じゃ、物質変換。私の信じていた正義は、ここまで浅かったのか、もう嫌だ、こうやって自分の経験すらも選択してきた結果も、すべてが無意味に終わるなんて。ごめんなさい、もう、私は戦えない。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回も、お楽しみにー。